重い鉄の船が、なぜ浮くのか、中が空洞で軽いから、だと思っていませんか？それ、誤解です。鉄の塊は沈むのに、船の形になると浮きます。浮くか沈むかは、重さだけでは決まりません。鍵は、船が押しのける水の重さ、浮力です。幅の広い船の形は、たくさんの水を押しのけます。その浮力が船全体の重さと釣り合うから、鉄の船でも浮くんです。空洞は形を作る手段であって、答えそのものじゃない。続きはノートに。